This is in Focus。 毎週発表される新譜の中から注目作品をレビューしていく連載 New Release is in Focus。 今回はボンディ、呼吸のように JO1 HIDEOUT BE First Glorious 羊文学 GO DURDN 罠に嵐 FT 山凛としてしぐれ狐毒の際のぞみの6作品をピックアップした。編集部ボンディ、呼吸のように。最初に聞こえてくるのは、まるで雨粒のように響くピアノの単音。落ちてくる雨のように時間は過ぎ去っていくという歌い出しによって、出口のない感情を綴った歌へと引き込まれる。平川はピアノと歌だけで構成され、これが腕やってほしいというサビのフレーズからは強靭なバンドサウンドへと移行。僕と君との関係、愛とは何か、という問いを含んだリリックを高らかに響かせ、リスナー自身の思考や記憶を刺激する。緻密にして大胆な楽曲の構造、愛や性をめぐる普遍的なテーマともつながる歌詞、そして声そのもので聴く者にカタルシスを与えるボーカルが一つになったバラードナンバーだ。映画、性欲、主題歌に起用された、呼吸のように、によって、ニューアルバム、レプリカへの期待はさらに高まるはず。森、JO1、HIDEOUT、累計発行部数650万部超えの大ヒット漫画、アウト、秋田書店を品川博士の監督、脚本で実写映画化した、アウト。JO1 のメンバー太平幸男、金城碧海、与那城翔が暴走族、残人、キリストの一員として出演している元作の主題歌として制作されたのが、新曲、HIDEOUT だ。楽曲の基調は、ネオソウルの潮流を感じさせる心地よいグルーブ。軽快なギターカッティング、洗練されたファンクネスを叩いたビートとともに、スムーズにしてエモーショナルな旋律が広がっていく。歌詞のテーマはズバリ、友情。泥だらけで流す涙は、輝いてに象徴される仲間とのつながりを想起させるフレーズは、映画のストーリーはもちろん、JO1 のキャリア、メンバー同士の絆とも重なって聞こえる。森、BE、ファースト、グロリアス。第102回全国高校サッカー選手権大会の応援歌に決定した最新曲。作詞に LEO、作曲には MANATO と JUNON がそれぞれ参加。デビュー以降経験を重ねるたびに、メンバーが制作に深く関わるようになっている現在地がわかる。ドラマチックな旋律と熱いメッセージで耳を引きつけていく王道のバラードで、歌声の違いが心地よく、強さ、儚さ、透明感、あえて飛び出すトゲなど、それぞれがさりげなく違いを補完する。バラードのセオリーを飛び越える後半のラップ風パートは、王道であっても古典とは違う BE、ファーストらしさだろう。来年の東京ドームと京セラドーム公演が決定した彼らの、まばゆいセレモニーソングにもなりそうだ。石井、凛としてしぐれ、狐毒の際のぞみ、アニメ、陰陽師、ネット FLIX、OP 主題歌となる新曲。約3分半。さほど長い曲でもないのに、聴き終えるとどっと疲れるのは、彼ら特有の熱量の詰め込み方。単に起伏や展開が多いのとは違って、最初からギリギリのテンションで放っているとおぼしきアンサンブルや叫びが、まだまだ、さらに、と曲面を次々と更新していく。なんでこんなに大変なことになっているのかわからないまま、聴き手はただ嵐に翻弄されるばかり。メロディー自体は割とシンプル。ただ、後半は TK、GT スラッシュ VO と345、ボルト O スラッシュ場の絶叫&ハイトーンが競うように被さってくるので、全体像を冷静に捉えることも難しい。ラストまで行って、ようやく深呼吸。これぞ凛としてしぐれ、という過剰さが爆発している。石井、羊文学、GO、富士ロックフェスティバル、23、のグリーンステージに出演、テレビアニメ、呪術廻戦、第2期。渋谷事変、MBS スラッシュ TBSK、ED テーマ、More Than Words など、幅広いフィールドで存在感を発揮し、コアとマスの両面で支持され続ける羊文学。2ND フルアルバム、12ハグズ、Like Butterflies から先行配信された、GO、HA、シューゲイズ、オルタナ、憂いのあるメロディーといったこれまでのイメージを大きく変える可能性を持った一曲だ。軽やかに揺れるバンドグルーブの中で奏でられるのは、試練ばかりの日々を一斉にGO という言葉でポジティブに転換しようとする歌。シリアスな状況をユーモアを含んだ視点で捉えたリリック。
心地よく広がるサビのメロディーからは、このバンドの作風が確実に拡大していることが伝わってくる。森、DURDN、は何やらし、FT、山、韓国籍のシンガーソングライター、バク、トラックメーカー、SHINTA、トップライナー、非戦律を作ること、イヤコウが、2021年からスタートさせた音楽ユニット、DURDN。今作は、次世代シンガー、山を迎えての新曲。イントロのベースラインが印象的なので、両者が以前にコラボした、マスカレイドと同じ系譜のシティポップを想像したが、実際はもう少しシリアスな曲だ。スモーキーで滑らかなバクと、どこか後ろ暗い影を引きずる山。二人の歌声の対比が面白く、それなりにいい人生だと思ってはいるけど、などの歌詞は、どちらが歌うかでイメージが大きく変わってくる。基本のメッセージは前向き。しかし、ただの楽観ソングとは似て非なる奥行きを感じる。石井。